こんにちは、ゆうたびチャンネルです。今回は日本の最北端にある北海道にやってきました。夏の北海道は本州に比べて気温が低く、またラベンダー畑が一番綺麗な時期ということもあり、夏にも人気の観光地です。今回の北海道旅行では、富良野、美瑛、旭川エリアを2泊3日で巡っていきます。1日目に富良野、2日目に美瑛、3日目に旭川を観光します。この動画では富良野エリアを1日で巡るおすすめ旅行プランを紹介します。それでは動画スタート。はい、おはようございます。おはようございます。今日はね、北海道に来てます。で、昨日全泊をして、札幌で美味しいご飯を食べたんですけど、今日はね、朝一からレンタカーを借りて富良野方面に行きたいと思います。レッツ富良野。富良野市街地まで1キロや。信号が縦ですね。実はこの交差点だけじゃなくて、北海道の信号の多くは縦向きなんです。皆さんなんでだかわかりますか？理由は雪国の北海道ならではの理由で、小型に比べて雪が積もりにくいからなのだそうです。ぜひね、北海道に来られる方は信号にも注目してみてください。富良野チーズ工房に来ました。富良野チーズ工房は白樺の木々に囲まれた自然豊かな場所にあるチーズ工房です。見てみて。すごいほら。いろんな工房があるんだね。そう。チーズ工房。なんか全部試食できるのかな。いや全部。っていうかチーズ工房は試食ができて、ピッツァ工房とかはご飯屋さん。アイスミルクもご飯屋さん。全部食べよう。全部食べる。あ、並んでる。あ、ほらやっぱ早めに行った方がいいわ。来た。いいね。ここは。本場イタリアのナポリで修行した職人が焼き上げる本格ナポリピッツァをいただくことができます。窯もね、ナポリから取り寄せているそうです。ピザの種類は3種類で、マルゲリータと玉ねぎとチーズのピザがあります。1枚いくら？じゃあ富良野チーズスペシャルとマルゲリータ4分の1。あ、そうしようか。そうしよう。11時台にもかかわらず、店内は観光客で賑わってました。外のテラス席でいただくこともできます。美味しそう。マルゲリータ、玉ねぎのやつ、でこれがチーズスペシャル。チーズスペシャルは4分の1サイズがないんだな。なかった。チーズスペシャル食べようかな。富良野チーズスペシャル。これもしかしたら蜂蜜とかかけた方がいいかも。美味しい。どうなの？なんか5種類か6種類かチーズが使われてる。いろんなチーズをそれはちょっとわかんないけど、いろんなチーズ感じて。よく家で作るときにかけるチーズみたいな、あれとは違う。いや、当たり前のこと言うな。そんなんと一緒にするな。蜂蜜に唐辛子オイルが置かれているので、味変しながらピザを楽しむことができます。どのピザももちもちで、チーズとろっとろで余裕でペロリと食べてしまいました。ごちそうさまです。マルゲリータが一番美味しかった。マルゲリータ。結局マルゲリータ。俺もマルゲリータ。あ、ここが。チーズ。こちらの施設ではガラス越しにチーズの製造室や熟成庫を見学することができます。
この日は残念ながら製造しているところは見れませんでした。製造室とか、なんかそのあれやな、チーズの種類によってさ、それぞれどこに行くかみたいな、決まってんの。うわすごい、カマンベールみたいなのがいっぱい並んでる。あ、もうカビ生えてるよあっち。すごい。2階には直販コーナーや試食コーナーなどがあり、チーズ工房で製造されたチーズや牛乳などを使ったお土産が販売されています。たくさん種類がありました。試食コーナーでは3種類のチーズの試食ができました。笑顔になるまでめっちゃ時間かかったよ、なかなか来なくて、おいしいこれ。何カマンベールチーズ。あ、そう。鼻に抜けるこのカマンベールチーズの風味。カマンベール好きやもん。無限にいける。見て、哺乳瓶。ほんまや。こんなこれ赤ちゃんにあげるようなやつ。でっか。もう一頭。2階にある手作り体験工房に行ってみます。バターやアイスクリーム、チーズを作ることができます。空きがあれば当日申し込みも可能で、気になる方はぜひやってみてください。あ、すごい。これができるんだ。ピッツァ工房のすぐ横。これ美味しそう。カットメロンってご飯食べたらな、スイーツが食べたくなるような。まあそのルートだよね。新鮮な富良野の牛乳から作られたジェラートが販売されています。私たちはメロンとハスカップのダブルを注文しました。ありがとうございます。メロンとハスカップ。ハスカップ。メロン。なんかウリ感をすごい感じるかも。ウリ。ハスカップって何？ブルーベリーみたいな感じだと思ってるんだけど。初めて聞いたわ。北海道の。ブルーベリー。あっさりしたブルーベリー。ハスカップ美味しい。ハスカップ美味しいな。俺食べてないよまだ。後味がいい。すごくないこれ？これ全部ぶどう園らしい。ね。すごいよなこれ。本当だ、なんかワインのぶどうって感じ。な。すごいなってるよ。カンパーナ六花亭って言いました。六花亭の他にもあるんだね、お店が。なんかレストランのジンギスカンとか食べれたりとかして、北海道といえばの六花亭。
裕次郎の大好物でございます。そうですね。バターサンドなちっちゃい頃に家の冷蔵庫に置いてあって、俺は何かも分からずにとりあえず1個食べてみて、衝撃受けたよちっちゃい頃に何この美味しい食べ物何ですかこれって思って、止まらなくなって食べ続けた結果、お母さんにバレてめっちゃ怒られたあれどうした食べた高いよめっちゃ美味しかったやろって美味しかった、やろうなってお母さんが楽しみに置いてたらしいです。かわいそうにいや子供に教えなかった母が悪いうわーなんか素敵な建物ね。混んでるよ。混んでるな。てかここがすごい。施設内にはちょっとしたカフェとお土産屋さんが入っています。バターサンド以外にもたくさんの六花亭お土産を購入することができます。ケーキも売ってました。これがうまいんですよ。これカンパーナの家庭オリジナルだからフラノー青エンドウだって。どんな味なの？これも限定なんや、プラのカンパーナオリジナル。青エンドウがここら辺のあれなのかな。結構な大きさやな。おはぎみたいな感じじゃない？どっちが食べようや。六花亭セット勝手に作りました。裏の餅なんか結構ねみんな頼んでた。嘘。うわ美味しそう。エンドウ何エンドウです。今カタカナの言い方やったなエンドウどう見してる。すごい豆してる。エンドってる。めっちゃエンドってるか。でもあんはすごい甘いわ。あ、そうね。マルセイバターはもう言わずもがな。うまいのでみんな知ってるよね発信者としてなんか何やってんの。テラス席からは大雪山連峰を望むことができます。24,000坪の丘陵地に広がるぶどう畑を見ながら絶品の限定スイーツを楽しめます。はい、ファーム富田に来たんですが、今はラベンダーが見頃ということでめちゃめちゃ渋滞してます。渋滞しております。ただ想定してたよりもそんな渋滞していない、意外とこの上見てやるとファーム富田 P100m 無料とか言ってるよか、100m 付近までは割と渋滞せずに来れたよな、200m ぐらいかまでは。まあ今日がたまたまかもしれないけどね。意外とすぐ入った。15分待ちくらいかな。そうよな、ほんまにそのぐらいよね。俺が一生に一度見たかったラベンダー畑。いや見たことあるんでしょ。らしい。記憶にございません。高校の修学旅行で来てたらしい。ファーム富田に来るときは女性は特にトイレが超混雑するので事前にトイレには行っておきましょう。はい。ファーム富田では園内の12の花畑に80種類もの花々が咲き誇ります。春から秋まで花を楽しむことができるそうです。今は7月ということで、この時期が見頃のお花といえばラベンダーです。最高の景色で、辺り一面ラベンダーの紫一色。近寄るとふわっとラベンダーのいい香りがしました。
ンダーの間歩けるやん。うんすごいな。でここが先わいの畑って言って、人弁に幸せって書いて先わいなんやけど、その訪れた人が幸せになってほしいっていうのを願って名付けた畑らしい。先わいの畑で、ラベンダーの種類がね4種類あるらしく、なんかノウシ早咲、岡紫、羊蹄、花藻岩っていう4種類のラベンダーがあるらしい。でもね、このラベンダーちゃんもこの6月中旬ぐらいから、6月下旬ぐらいか、下旬から7月中旬から下旬ぐらいに見頃を迎えると、で8月には全部刈り取られるらしいです。刈り取られちゃうの？そうなんだ。だからもう本当にこの時期にしか見られない光景ですね。これは刈り取られちゃうんだ。刈り取られちゃうんですよ。先わいの畑の近くにはお土産屋さんや軽食屋さんがあります。すごいいいやん。かわいいドライフラワドライフラワー。すごっ。このお店はドライフラワーの家というお店。店内の装飾がね、とっても素敵でした。やば。めっちゃ綺麗やん。すごい、あのでかさのさドライフラワー。ちょっとあれはでかすぎる。家にあれに見合う家じゃないと。外が暑すぎるのでソフトクリームを食べようと思います。ラベンダーソフトを頼もう。ラベンダーメロンミックス。マジでハロウィンみたいな色。欲張りやな、もういちいち。見て、ハロウィンオブハロウィン。ハロウィンの色でしかない。ちょっとさ、一個一個食べよう。もう混ぜて食べる、いきなり。確かに。でも取っちゃった。メロンが勝つ。メロンが勝つじゃない。愛は勝つみたいな感じで言うな。ラベンダー。ラベンダーは多分バニラにラベンダーの風味をちょんと足しただけなの。じゃあほぼバニラなんだよ。ああ、そう。ってことはメロンがうまい。メロンがうまい。まあこれはな、見た目も大事やからね。美味しいよ。ね、雑。リスや。ファーム富田のすぐ横にある富田メロンハウスにやってきました。ここは富良野メロンが主役のメロン専門店です。メロンソフトとカットメロンの販売所から行列ができています。夏はメロンが旬を迎えるということで大にぎわいでした。ショーケースに大量に並べられた赤肉カットメロン、中には1個5000円弱するこんな贅沢なメロンまでありました。こちらのお店では一玉一玉味見をして基準を満たした糖度以上のものだけを販売しているそうです。欲張りメロン。じゃあこのまず緑の美味しそうなとこいただいちゃいます。めっちゃメロンの果汁。ああ、そうなん。甘い。これ求めてたメロン。ちょっとさ、ここら辺くり抜いてさ、この夕張っていう赤肉。全然めっちゃ食べれるやん、これ。あ、こっちの方が甘い。あ、そうなんや。へえ。失礼して。氷入れたいわ。
まだ掘れる。まだ底が取れるな。直売所には贈答用のメロンもたくさん売られていました。他にもオリジナルのメロンスイーツが並ぶスイーツ工房がありました。メロンチーズタルトやメロンパンなどどれもとっても美味しそうでした。ファーム富田に富田メロンハウス、ぜひセットで楽しむことをお勧めします。ニングルテラスというところに行きました。こちらはですね、シンクラのプリンスホテル、こちらですね。こちらの目の前にあるということですね。ニングルテラスはね、なんか森の中にいろんなお店が並んでるらしいよ。なんか富良野のその地元の職人さんが作ってるその工芸品みたいなのがあるらしい。15個あるって話やったけど、ちょっとねやってないとこもある、やってないところもあるな。うわ、めっちゃええやん。てか涼しい。ニングルテラス内はとっても幻想的で綺麗です。夕方からライトアップもされるので、夕方から夜にかけて行くのがおすすめです。お店ごとに個性ある雑貨が売られています。富良野旅行の思い出にお土産として購入するのもいいですし、見るだけでも十分に楽しめます。ここに2世帯のニングルが住んでいますので、大声を立てないでください。なんかニングルってアイヌの言葉かなんかで、その森に住む小さな妖精って意味らしい。覗くときはでどこを覗いたらいいの？多分置物みたいなのがあるんじゃないかな。そういうこさあ奥に行くよ、奥に。と。だいぶ下るね。なんかカフェがあるらしい。なんか空気がいいね。空気がいい感じ。ニングルテラスを下った先にある森の時計というカフェに来ました。ちょっと人が多くてちょっと激混みでした。人気なんですよ、ここで。美味しいのここ？美味しいかは知らんねんけど、なんかね、ドラマのロケ地らしい。あ、そうなんだ。何のドラマ？優しい時間？知らない。なんか二宮君とか長澤まさみさんとかが出てたらしいよ。富良野の市街地に戻り、夜ご飯を食べにしゃぶしゃぶ亭千成というお店にやってきました。昭和55年創業で JR 富良野駅から徒歩3分のところにあります。昔な感じ。美味しそう、すごい。こちらのお店で絶対食べたいのがラムしゃぶです。北海道を代表する郷土料理です。まあ2人ともノンアルで。乾杯。メロン。これがラム肉で、このお店ね、安いのに1人前の量がこれとっても多いんですね。種類の違うお肉と合わせることも可能で、味比べしながら楽しむことができます。野菜ももちろんセットについてきます。ほんのりピンク色が残るぐらいに食すと良いって書いてある。美味しそう。美味しいわ、ラムしゃぶ。あと癖はある。癖はあるけど、最初だけちょっとだけ癖あるけど、なんかビール飲みたくなるっていう感じの癖。なるほど、まあビール飲みたくなるのは分かるかもしれないな、それ。美味しい。あ、美味しい。これな、
多分交互に食べると美味しいですより。さらにセットメニューには一口おにぎり、お漬物、締めのラーメンがついてきます。このお漬物はね、なんとメロンの漬物なんだそうです。意外とこれがほんのり甘みがあって、すごい私は好きでしたね。地元民も通う人気店なので、行く際は事前に予約することをお勧めします。ごちそうさまです。おすすめです。完璧に完食。ということで今回の動画は以上になります。ラベンダー畑が咲き誇る夏の富良野はいかがだったでしょうか？次回2日目は富良野のお隣美瑛に場所を移して美瑛を1日で巡る旅行プランをお届けします。この動画が参考になったという方は高評価とチャンネル登録をお願いします。最後までご視聴ありがとうございました。